5月14日土曜日の全国のお天気をお伝えします。雨が上がり日中日差しが届くところが多くなりそうです。西日本は午前中は雲が広がりますが後晴れということで日中は日差しが届く予想です。東日本から北日本も午前中は雨が本降りとなりますが午後は日中日差しが届くところ多くなりそうです。ただ一旦日差しが届いても夜にかけてにわか雨の可能性があります。お出かけの際は折りたたみ傘があると安心です。気温が日中上がりますが湿度も高くなり蒸し暑く感じられそうです。通気性のいい服装でお過ごしください。最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースからご確認いただけます。ぜひご活用ください。